どうもなおちんです。さあ今日もファイアーエンブレム無双をやっていきましょう。今日は最強の剣を入手したのでそれを使っていこうと思います。まだね槍とか斧は見つけてないんだけども、剣はおそらくこれが最強だと思います。これ天帝の闇剣かな、多分そう読むと思うんだけども、天帝の闇剣です。威力が200、耐久が210。まあ、A ランクにしたら、普通ぐらいの威力かなと思うんだけども、これ、スキルが、やばいです。これ、総紋章の闇。攻撃が、二重に当たる、っていうやつだね。多分、めちゃくちゃ強いと思う。2回ヒットするっていうことでしょ？ 1 回で。これは、絶対にやばいから。では、使ってみましょう。それでは行きましょう。今回のクエストが、回避ができないっていうやつですね。なのでちょっと戦い方が雑になるかもしれませんけども、よろしくお願いします。おお、当たってる当たってる、2回ヒットする、すごいね。数字がザーッと出て、これはすごいぞ。じゃあただ攻撃を振ってるだけで勝てるっていう、そういう武器だね。これはいいぞ。もうまさにこの主人公にうってつけの武器ですね。あー、ちょっと待って、配置をちょっと移動させていこうかな。ここら辺でいいか。んで、こんな感じ。ちょっとね、ぼーっとするやつがね出てくるんで、確実に制圧していくようにしないとね。しゃ、ちょっと待って、これ魔法も多段ヒットする、もしかして。魔法多段ヒットはやばいぞ。あ、いや気のせいか、なんかそんな気がしただけだけどね。強い、やっぱり。はいはい。いやー、これがね剣でしょとなると、あと斧と槍と魔法書か。いや絶対あるよね、絶対あると思う。それを入手した時もまたちょっとね動画に出していくんで、よろしくお願いします。でこの武器の入手方法はまあまあ最後にやるんですけども、知ってる人は知ってるっていう感じですかね。俺はクリアした後ぐらいに気づいたんですけども、多分、街をね探索するのが好きな人は早めに気づくかもしれませんね。ちょっとわかんないけども。あー、危ない、なんか出てきたぞ。盗賊、あー盗賊ね、抜けるからちょっと嫌い。おいおい、すごいなすごいなすごいな。とんでもないね。よし、いいぞ。とにかく陥落させられると終わっちゃうので、しっかりと雑魚をね倒していきましょうか。ああ、一応全部取ったね。あと指揮官を倒して終わりですね。いや楽なクエストだったわ。ただただ、おお、回避ができないってやつですね。倒そうか。あー、でも回避できないな、倒しにくいな。よし、いいよいいよ。こいつ戦いにくいね、回避ができないな。はい、よっしゃー、あと1回かなー。いけ、おーし、いい感じ。チャージ攻撃もやっぱり2回当たるみたいね。終わりだ。でボスがあそこか、いいですね。
どこまでいけるかな。ああ、いけた。じゃサクッと倒してやりましょう。お前で最後だ。効きすぎる。すっごいダメージだ。はい、クリアですね。これはやばかったぞ、この武器。はい、それでは戻ってきましたね。1回振ると2回当たるってやつで、あれより強いやつって多分ないんじゃない？剣ではね。うん。なので、他の槍とか斧、そういうのも探していきたいところですね。で、入手方法です。入手方法。まあ、知ってる人は知ってると思うんですけども、ここに隠されておりました。実質メニュー。これを広げてください。そして、名聖地の交換。これですね。で、武具の交換を開いてください。そうすると、ここに置いてありますので、15ポイントで、買えることができます。まあ、他にもね、武器があるんだけども、この2つが特別強いやつだったみたいですね。はい。で、入手はね、いつからできるんだろうな。もしかすると、一回クリアしないと出ないとか、そういうのがあるのかもしれません。俺は一周クリアした後に、開いてみたら、あ、出てたっていう感じなので、もしかすると、何かそういう、制限がかかってるのかもしれません。はい。でもまあ、一周クリアした時には出てたので、誰でも簡単に入手できると思うので、ぜひやってみてください。はい、ということで、今日は最強の剣入手しましたので使ってみました。かなりやばいやつでしたね。ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。